らですね、お手帳で外でご注意ください。長い15分で到着しております。今後は仕事同じの乗車口に15分もらってお待ちください。ご乗車ありがとうございます。お忘れ物落とし物なさいませんがご注意ください。新宿原曲に到着です。